生まれはロシア、育ちはロシア関西じゃないもんね。舞台は東京、ヒロシーズです。結構キャラ濃いめになったね、アレちゃん。それはないとダメよやっぱり経験だから、私がもう年だからそんなことない。あれ、アレちゃんのお母様。はい、そうです。え、お名前は何て言うんですか。アスマ。アスマ、よろしく。アスマさん、中庭アスマさん。はい。お、アスマ、やっぱなんかアレちゃんにこう引き継がれた喋りというか、こう魅惑みたいなものがやっぱここにある気がする。似てるか。うん、ちょっと似てると思う。今日はちょっとアレちゃんがなんと誕生日なんです。で、その誕生日に今からここにアレちゃんに来てもらうんですけど、まあ、そこにサプライズでお母さんが登場したらアレちゃんびっくりするかなって。アレママ、アリババみたいな、なんかアレママって言ったらアレママえ、いつも見てますか、ピロシキーズ。見てます。ものすごく本当に見てて応援してる。え、嬉しい。心配して見て。でもラスト、あのサシャがね、アレックスが、うんうん、本当にうまいね、そのやってることとか。会うよ二人とかね。嬉しい。ラスがすごいサポートしてくれるのがすごい。そんなん、とんでもない。話がすごい。あれね、私の、そのなんか一人娘だけどね、でもすごい大事な娘。まあ一生懸命頑張ってみんなね、うん、素直にね、素直に。うんうんうん、あの飾り物ならいらない。飾らずに。飾り物もいらないね、うんうん。頑張ってると思うよ。よかった。じゃあアレちゃんは結構頑張ってる、今見てて、お母さんから。アレちゃんもあの子は真面目すぎる。真面目すぎる。真面目すぎる。もうちょっとバカになった方がいい。見逃すのがね、ちょっと下手くそかもしれないけど、でもやっぱりそれも一つのね、あの一つのも、やるところと思うし、あの人はそれぞれ違う。ただね、彼女もそうなってる近くを増すが、それはあの合わせてね、うまくいってると思う。いやいや、初めて今日お母さんにお会いして、これ言っていいんか分からへんけど、お母様、お胸が、ほんまね、すごい。胸がね。胸すごいですね。びっくりした。私の家族、お母さん、うん、お母さんのところね、うん、みんなすごい、あの、グラマー。私のお母さん、おばあちゃん、私。でも、サシャのお父さんが細い。あ、そう。みんな細い。それもう、あのもうサーシャのあれをさ、もうちっちゃいって認めようとしてる感じになってますよ言ってもいいんですか、それ。彼女はなんか絶対なんか怒らないかねお母さんがそうしててしまったよ。じゃあ、アレちゃんはここオーディションやと思って来ます。今日はオーディションだって言って、で、それで、もうここを閉めて閉めて、で、いきなりアレちゃんが入ってきて、あれ、なんか様子おかしいなって思いながら入ってきたときに、バーって、バーって開けるんで、みんなハッピーな。もう全然誰も言うこと聞いてない。みんな自分のあれ必死。ね。ほんで、これでパシャッとやるよ。はい、開いたら、つまりこれ？そう。これは、ジャパンイモーション、ゆうちゃんやね。今日来てくれて。ありがとう。よろしくお願いします。ね、こちらがお母様。どこ撮ってんねん。サシャで一番明るい人だから大好きので、サシャもチチチチアレちゃんの一番の親友なのかな。ベラニカですね。久しぶり、ね、めっちゃなんかいろいろ用意してくれて、お母さんと連絡取ってくれたりして、めっちゃありがとうございます。あ、私出る、もう来ちゃうか。あ、ラストか。こちらエムレットエネスですね。もう早速カッコつけを始めてます。もう時間があればカッコをつけるというのは特技で。で、アレちゃんの、え、なんて紹介したの。ヘレンです。カメラマン、ファッションカメラマン。ファッションカメラ、え、どういうあれ。あ、サシャさんの写真も撮ったし、へぇ、フェイスブックとか、あと韓国も一緒に載せてる感じ。学校、韓国。あ、韓国に。あ、じゃあお友達やね。そうそうそう、友達。アレちゃんが入ってきたとき、ここにオーディション会場って書いてんねんけど、これ絶対俺あかんと思うで。これ誰が書いたんですか。オーディションの最終私です。これおかしいからな、絶対。もういいわ。こんな感じで、まあ、隠れてます。もうみんなこれをつけよう。もう話し始めた、みんな話し始める。話し始めた、みんな話し始める。これが後ろに。いや、クロエ様。もうめっちゃ話してるから。あそこには隠れて、その後、
アレちゃんがそこ座ったら、アレベテル後ろからこっそり出てくるっていうドッキリです。ちなみに、アレちゃんはちょっと1ヶ月前ぐらいに、誕生日いつって聞いたら教えてくれんかったから、多分自分は忘れてると思ってる。で今日も連絡取ってないから、忘れられてるわ。なんで教えてくれんかったひどいね。ひどいじゃん。今日はもう本当に仕事だと思って。私も何も連絡してない。誰もおめでとう言ってくれへんわって感じになってるから。ちょっとかわいそう。本当に。昨日、最初私にメール送ったので、元気何してるの私もこれでも連絡してる。かわいそう、みんな、アレちゃんの LINE をスルーしている状況。お母さんもおめでとう言ってない。お母さんもおめでとう言ってなかった。かわいそうな、ひどすぎじゃん。だから今からオーディション会場、しかも謎の一般のマンションのオーディション。かわいそう、1、2、4、分パン。出前をね頼んでるねんけど、先にそのケーキを封しようと思って。ちょっと待って邪魔で。じゃあ鼻が邪魔でとか言ったらいいの、それ。ハッピーバースデートゥーユー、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 おめでとう。これ誰ですか、誰か分かりますか。言葉が出ない。もうさっきアレちゃんのお母さんとずっと話してたね。ごしごし。よかった、泣いてくれた。かわいい。よかった、おめでとう。忘れとった。ちょっと私そんなことできない。だからそのね、アレちゃんのおかげで今回みんなすごい集まることができたから、 もちろんギャラリーカーとかもねすごいやってくれて、なんかいろいろみんなのおかげであったからよかったんだけども、まあ全部に合わせてありがとうっていうのと、まあ、あとアレちゃん1年間でまた元気に過ごしてくださいね。はい、じゃあ乾杯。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 乾杯